上野選手はもうかなり前から日本代表候補として北京、そしてその前のアテネのオリンピックの金メダリストであります谷本選手と代表争いをずっとしてきた選手なんですね。まあ、世界ランキングも1位ですし、間違いなくこの階級の優勝候補の一人であるということは間違いないと思います。相手より先に掴んで先に先に技をかけるというのが、まあ上野選手の柔道の特徴でですね、相手にその試合の主導権を握らせないように、試合の序盤から自分のペースでどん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 攻撃をし続けて最後まで攻め抜くという粘り強い柔道ができれば結果ついてくるんじゃないかなと思います。これまで代表になりたくてもなれなかったっていうその悔しさをこのオリンピックに上野選手はぶつけると思いますので、そういう気持ちでこう相手を上回ってなんとか金メダルを取ってもらいたいというふうに思います。中井選手はですね、世界ランクは5位ということで、コンスタントに上位に入賞するんですけども、なかなか優勝しきれないっていうところがありまして、世界選手権でも代表には2大会なってるんですけども、メダルには届かないという状況が続いてます。ただ、逆にですね、世界のレベルっていうか、トップのレベルが非常に拮抗してまして、彼の良さであります、とにかくこう攻めまくる柔道ですね、で最後まで攻め続けるスタミナ、これが中井選手の良さだと思いますので、それを出し切れればチャンスはあるんじゃないかなというふうに思います。